にちは。ラプチナさん、スイバラさん、ありがとう。テンさん、ありがとう。ちょっと待ってね。どう？いいくしゃみ。何の音？何が？エレベンさんやった？扇風機です。普通に七夕のお話かけやすいというか、私の分は8月1日からね。ありがとう、8月1日お誕生日なので、ぜひぜひお待ちしてます。浴衣だしね、誕生日だしね。ぜひぜひ皆さんいっぱいお話ししましょう。こんばんは。しましま、まさみさん、ありがとう。さくさん、ありがとう。こんばんは。ちゃんたさん、さくさん、ありがとう。さくさん、ちゃんたさん、ありがとう。りきんまくん、ありがとう。今日は何食べるのかな。今日はミートスパゲッティって言ってました。今日友達のお家でから夜ご飯食べて帰るからミートスパゲッティですって言われました。こんばんは。またね、お話しか、オンラインがあるので、ぜひぜひ。クリミー、ソルさん、トラトラさん、ありがとう。メイのやんち見た、マジ？あれもう美女最悪すぎてやばいよね。顔面もやばいし、ちょっとね、セリフもおもろいしみたいな、いろいろおもろい。まつげいい感じ。キッタさん、ありがとう。クラウンちゃんのとこ、そうです、クラウンちゃんと、うん、あのマイメロちゃんが、マイメロちゃんマイメロちゃんとクラウンちゃんが今日はいます。いや強い、本当に眉毛が濃いか、ちょっとそんな眉毛濃いよ、言わない言わない。それでメイク、めっちゃメイク、いつも通り、いつも通りの中の、いつも通り。ルサイチプラス9さん、200名のもありがとう。アルバムの名前写真ゲットしました。本当にぜひぜひ眺めてくださいね。ありがとうございます。んんんん、確かに、まあ、じゃあ1回上がって行ったことある。うん、ドラクロさん、ありがとう。キッチンさん、ありがとう。カメラ目線ですか。アルバム中へ船切らしたらミューポンの写真、え、名前写真さ、なんか入ってる人多くない？みゆの全然、みんなみゆの当たったって言ってくれて嬉しいけど、多いのかな。みゆそう、友達隣にいる、座ってる子と寝てる子がいる。まゆむろちゃん遅刻せんが、遅刻？前遅刻したからかも。おのびありがとう。リッププルプル、プルルル。今日友達に下唇なんかでかいって言われて、ちょっと口パッチって思ったかも。なんか膨らんでるんだよね。もういいでも。あーさーさん、しょうやんさん、ほらありがとう。今日はそう、ちょっと夜ご飯を食べる、なんかこのあのクラウンちゃんの家では、うん、あとでしたいときご飯の時に夜ご飯がなんか早いので、いつも遅いのに。そう、なんか配信するときは友達のお家で、クラウンちゃんのお家はご飯早いから。遅いよ、いつも。今日は早いじゃん。今日は珍しく早いだけらしいので、
っと。食べてるさん、ニヒさんありがとう。たくさんあれわかった。あ、なるほどね。ありがとうございます。髪黒すぎてやだ。遅刻キャラなの？遅刻キャラなんて言われてるの？まゆめろちゃんは遅刻キャラかもしれない。まゆめろちゃんは多分遅刻キャラですね。あいは遅刻キャラだけど遅刻してない風で髪を渡さない。私髪渡したことないもん。もう遅刻。クランちゃんはあのもうプロ。遅刻のプロみたいな、うん、私の方がプロじゃない？ あんたは言うじゃん。私は遅刻しても言わない。いやだって3時間目とかに行ったら言うしかないよ。私はそれについてたらバレてみーだけ怒られるパターン。みーさんありがとう。スバルありがとう。ついてんパイナップ。濃い眉毛。出るんじゃない？ちょっと濃い。スバル兄さんありがとう。いまだにミープは何もしないでない。マジ？ちょっと願いを込めとくね、星に。そして遊園地みたいな雨がかかった。本当に良かったね。あれでもさ、結構ビジ終わっててさ、結構なあの画面結構悔しい顔になって、ぜひ見てみてください皆さん。かわいい、ありがとう。今日のガチデビジー、マジ最近あの本当に内斜視に悩まされてる毎日で、こっちミュウから見て左目がめっちゃ黒目がこっちに入ってるから、こうやって写真こうやってまっすぐ撮ってもちょっとね、ここがこっち入るからちょっと変なんだよね。でもこっちの顔があんま好きじゃないからさ、こっちになっちゃうんだけど、したらもう内緒しやばすぎてびっくりドッキリみたいな。うん、一番もいませんでした。りょうつんさんの味も以上。すごい、ちょっと欲しいメモ。りょうつんさんの。ロブローペイさん、サルさんありがとう。友達の家でも遠慮なく大食いするの？前はすごかった、本当にマジで遠慮とかはなかったんですけど、でもじゃあ車紹介して。なっけ。でも今日はね、一応ねほっぺ赤いね、ほっぺ赤いねって言ったら恥ずかしい。これ紹介してほしい。この、 あのクラウンちゃんは名前通り本当に車大好きらしくて、誕生日プレゼントも車、名もないけど、これは栃木警察署の栃木にしかいない GTR っていうパトカー。栃木にしかいないらしいです。栃木にしかいない GTR のパトカーで、これ見て、カムリの覆面。カムリの覆面、うん、あ、カムリ大好きで、カムリの覆面って言って。カムリの好き面、うん、違う、覆面しき、覆面だらしいです。で、これがランドクルーザー。これがランブルドーザー。違う、それはあのすぐ盗まれやすいらしいです。そうなん、そう、ダンブルローザーです。ダンブルどうしてるの。ピアニアと、わー、びくしゃ。美味しくあるの？食べる？食べます。キョンチルさんありがとう。オッケー、行くけ、待って、あ、待って、今言ってたのに。いやー、で、これが、はい、センチュリー。これがサンチェリー。センチュリーサンチェリーやめて。センチュリーです。で、これシボレ。これがミが前プレゼントした黄色ちゃんで、シボリ。おなぴありがとう。で、次これブガッティ。ユウさんありがとう。これがブルガッティ。違う、ブガッティ。ブルザッティ。で、チキ届いた。ああ、よかった。ありがとうございます。クラウンのピンク。クラウンのピンク。クラウンのピンク。どっちも買えば本当に。食べます。ユニ、ありがとう。開けんで、開けんで。これベンツ。これがベンツできた。トゥーってやつです。あっ、まだかな。あ、3つ？あの、ママのとこ行ってほしい。一緒に行こうよ。
もう着いた。ちょっと待ってよ。今着いたらしい。ちょっと待って。で、あとね、待ってね。6分。6分かから15だから。あとなんだ。でもさ、あの、愛に見せんように言ってね。ごめん、ありがとう。なんで愛に見せないように、あ、クラウンちゃんに見せないようにって言ってるのは、あの、言ったらさ、もうご飯できたらしいけど、OK、したいか、ありがとう、見せんでね。なんで、あの、クラウンちゃんに、あの、見せないか、見せないでって言ってるのは、あの、6月12日にクラウンちゃんがお誕生日を迎えて15歳になったんですけど、そのお誕生日の祝いができてないから、今日はあの、とのこのこのクラウンちゃんのお部屋にハッピーバースデーをデコレーションしてプレゼントあげようっていう日なので、それをまだクラウンちゃんに言ってないから、そう、サプライズしたいから、そう、それをママがね届けてくれたんですよ今。だからそう、バレんようにって言ってます。ひにありがとう。ちょっと緊張してねがふわっとかいい、ほんとにふわっありがとう。今日メイクうまくない？うん。それさん、ありがとう。これね、そう、見えるか。これはミユがあげたやつで、これもミユがあげて、これはどうだっけ？覚えてないな。で、これはミユが、あの、ミユがこれ選んだんだよ。かわいいね。あ、ありがとう。これはわかんない。これもわかんない。これわかんない。であんたダメだよ、配信中全世界に広まるよ、かわいいそうそうそう、これトイストーリー、これあのクラウンちゃんと前ね、あの、なんだっけ、学校で会ったんですよ。なんだっけ、ディズニーオンアイスを見に行って、学校のなんかイベントみたいなやつで、そう、クラウンちゃん、そう、なんかめっちゃ好きらしくて、レアな車あったら、あ、あれだ、あれだ、ララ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 ラってめっちゃ言うんですよ。そう、私わからない、私何もわからない車でも、あの、そうで、みんなんか今回プレゼントを友達にね、ちょっと見て、この私、愛ちゃんの、あ、クランちゃんのプレゼント、今回こちら、この車ちゃんを買いました。ちょっとお高かったんですけど、でもなんか、でもね、なんか前欲しいって言ってたから買いました。これもみが前買ったけど、これは操作できるけど、多分あれ操作できないんだよね。これと、あれなんですよ、買ったんじゃなくて UFO キャッチャーだからさ。ダブルボイさん、ありがとう。サルさん、ありがとう。サルさん、ありがとう。名前言ったらダメ、名前もうみんなにバレてるから公開してる。ありがとう。クラウンちゃんがアイちゃんって言って、マイメロちゃんがミッツーって言うんですけど、ミッツーは呼び名でコトネちゃんっていう、ミーはコトネとかミッツーって呼んでます。ミツちゃんかミッツーかコトネ、いろんなので呼んでます。そうそうそう、誕生日の、そう、大切な日なの今日は。そうだから先にご飯食べて、そのままクラウンちゃんは部屋にいてもらって、2人で可愛くしていきたいと思っています。エルベンさん、いいね、ありがとう。そう、サプライズ、エルベンたちか、本当に、うん、そう、なので配信いっぱいしたいけど今日はごめんなさい。それじゃあそろそろね、ランジ読みします。キッタさん、ビジクスメシさん、ありがとう。なんか今集め中らしくて、車をいっぱい、お小遣い貯めた、そう、めっちゃ貯めた。なんかその今貯金箱が3つあるわけで、1つはまあ自分のじゃん、でもう一つはまあいろいろ全体の、まあ、貯金系で、一
3つ目はその友達プレゼントを買うためのやつを貯めてて、それ貯まったから買いました。そう、3ヶ月前ぐらいからお小遣い、ママにもらえるお小遣い貯めて買いました。西川さんありがとう、マックスさんありがとう。あ、じゃあスクショタイム、皆さん今日はミユビジュイーノでスクショタイムお願いします。もうちょっと傾けちゃった車。うん、トイストーリーも一応ね、うん、何をしてるのかな。ミユって芸名、いや本名ですよ。マックスありがとう。それじゃあアップカチカチ嬉しい。じゃあ誕生日します。ぜひ皆さんお話し会待ってます。現実の方が可愛い、現実リアルの方が可愛いって言われるので、ぜひ8月1日ミユの誕生日の浴衣のリアルのミユ見に来てください。それじゃあ誕生日します。13位キッチン、32位エレベン、31位イクミテル、30位マサミさん、9位ノラクロさん、8位ニッサン、7位ゲキマー君、6位ソルさん、5位サクさん、4位オノピー、3位チャンタさん、2位スバル、1位はユニャンでした。配信見に来てくれてありがとう。また明日も会いましょう。バイバーイ。